こんにちは、ブラックパレードの良平です。今回も始まりました BP ブログ。ですね、今回は、僕が今まで乗ってきたバイクたちを、まあちょっと写真ね、昔のやつは残ってないものもあるんですけれども、その辺を写真を交えてご紹介していきたいと思います。というわけで、ですね、僕16歳から乗ってる、まあ原付を含めると16からほぼ間空いたことなくて、ずっとまあその買い替えのタイミングで車両を探してる間が微妙になかった、バイクなかったりはするんですけど、もうバイクないのが結構僕嫌で、なんでできるだけちょっとギリギリ被るような感じでやったりとか、してたので、ほぼほぼバイクは途切れてないですけど、まずは、16歳の時に確か16か17だったと思うんですけど、まあ、原付の免許取って、エイプの50をまず買いましたね。原付の免許だとミッションがどうとかっていうのを教えられないので、先輩に乗り方を教えてもらったっていう記憶はあって、で、まあ、そこでねちょこちょこなんか自分でフェンダーレスにしたりとか、なんかその当時だとね、そうスカチューンみたいなのとかあって、そういうのをやってて、で、まあ、その後やっぱりすぐで中型乗りたいなってなってくるので、17、8ぐらいで中型の免許を取りに行った、確か18だったと思うんですけど、18で、免許を取りに行って、最初に買ったバイクが TW ですね。まあその当時なのかな、持ってうんだと思うんですけど、まあね、いろんなドラマでね、流行った TW があって、で、まあ街でもね、やっぱよく見かけてたので、あ、かっこいいなっていうのもあって、それで TW を買って、で、まあ、しばらくねそれを乗り回してたんですけども、まあ、そこからこうやっぱりアメリカンかっこいいなっていうのになってきて、でしばらくして、スティード400を手に入れるんですけども、その辺でねみんなちょっとこう仲間内でちょっといじくって、なんか直感のままがついたりとかして、まあ、遊んでたのが、まあ、10代後半ぐらいの感じですね。で、まあ、ちょうどその時、まあ、僕がバイトしてたのが、まあ、いつも言ってるんですけど、今ね大須とかにある、スクーターさんっていうね、老舗のバイカーウェアのねショップで、まあ、僕ずっとその辺の時はバイトしてたんですけども、その時に先輩2人がダイナのエボとツインカムか、に乗ってて、でそれがすごいかっこよくて、まあ、その時はねやっぱそのチョッパーだったりとか、ちょうどそのバイトしながらシナーズっていうねチョッパー集団とかを見て、まあ、ディッキーズに寝るシャツにジェッペルでみたいなのが結構、ね、流行りだしてた時だったので、まあ、それもやっぱそれでかっこいいなっていうのもありましたし、でもその先輩たちが乗ってるエボとツインカムのダイナが、まあ、両方ともハイライザーでサンダーヘッダーついてみたいな、今までねあんまり見たことのないスタイルで、まあ、ちょっとスポーティーな感じもあって、個人的にはすごく惹かれるところがあって、でやっぱりその先輩たちもその海外のモーターサイクルクラブのメンバーの人たちが乗ってるようなバイクだよとかいろいろこう教えてもらって、でもう僕的にはまあやっぱりちょっと旧車もね、あれといえばやっぱりその旧車っていう部分もありますし、その時はまだ何もね、どれだけじゃお金がかかってとかっていうのもあんまり分かんなかったので、そこから何を買おうかな、やっぱでもね、スティードじゃ先輩たちのね、ハーレーを見てるとやっぱりハーレーが良くなってくるもんで、で、そこからまあいろいろ何にしようかなって考えた時に、まあ、ショベルの4速フレームで、まあね、ダイナのね、まあ先祖様みたいな感じの多分立ち位置になってくると思うんですけども、が、で最終かな、1984年のショベルが、ちょうどあるよっていう話をいただいて、まあ、それがね、ケンズファクトリーさんだったんですけども、まあ、ケンズさんで、車両をね買わせていただいて、でそれが、今、ちょっとシャスコミで写真入れるんですけども、こちらの、車両になります。まあね、ショベルというとねやっぱチョッパーだったりとか、そういうイメージがあるとは思うんですけども、まあ、そのね先輩に影響を受けたところもあって、ハイライザーにスーパーバーで、でサンダーヘッダー、最初はね確か2本出しのマフラーがついてたんですけど、やっぱサンダーヘッダーがいいって言ってサンダーヘッダーを、つけてもらった、記憶があります。で、ね、念願の初ハーレーを手に入れて乗ってたんですけれども、
まあね、まあ、事故ったり壊れたりなんならいろいろあって、朝かかるかかからんっていうのが、まあ、若い時なんて仕事多分ギリギリまで寝てるんで、でギリギリまで寝て、で通勤時間が迫ってる中エンジンかからないとかっていうのが多々あって、なんなんかなっていうのがあって、なんかプジョーのなんかピンクナンバー125か100かなんかのスクーターを買って、まあ、最悪こっちで通勤しようみたいな感じで、2台持ちをしてたんですけども、でもやっぱりねショベルが結構調子悪くてお金も結構かかってきたので、どうしようかなっていうところで、なんで買ったか分かんないんですけど、国産のスーパースポーツに次行くんですよ。多分なんか雑誌だったと思うんですけど、こうスーパースポーツこうカウルのバイクにこうストリートブランドのステッカーをペタペタペタって貼って、なんかストリートな格好して乗ってるのを何かでふと見て、でそれはすごいかっこいいなと思って、で、まず何を買ったらいいか分かんなかったんで、とりあえずなんかいろいろ試乗して、で国内モデルがあるのが CBR の 600WR ぐらいしかなくて、でなぜか新車でそれを買ったんですよね。確かそれが07だったかな、確かちょうど顔が変わったあのセンターダクトがあるような、今写真で、ね、一番手前に、あるやつなんですけども、まあ、これを買ったんですね。でまあね、ショベルとはもう比べ物にならないぐらいの、差があって、で通勤とかでもねこれ使って、まあ本当にスッと目的地に行けるのですごい良かったんですよ。でカスタムもねそんな、まあ、マフラー変えてとか、まあ、そんなにやらなくていいので、まあ、結構お財布には優しいバイクだなと思ってたんですけども、でいろいろこう、まあね、自分が実際スーパースポーツに乗り出すとこういろんなね他のバイクをね見るようになるんですよね。そうするとやっぱあっち買っときゃよかったなみたいなのとか、その国内仕様だとリミッターがついてるとか、そういうのをねいろいろこう後から知って、もう本当に最初調べて買えばよかったんですけど、まあ他のねバイクがやっぱ良くなってきて、でその時目に入ってきたのが GSX-R の600がすごいかっこよくて、でちょうどあのアメリカのこうスケートブランドの中でスタントのチームとかがあって、でみんなそこの服着て、で GSX-R をこうラッピングかなで総柄にしてウィリーとかしてるのってすげえかっこよくて、であこういう世界もあるんだなっていうのを結構その時に知った感じですかね。でまあその頃にはね結構周りにもこうスーパースポーツを乗った、まあ、先輩とかに紹介してもらったりとかして、あの一緒にね走る仲間とかも増えて、もちろんね今でもこうつながりがある方たちばっかりなんですけども、で中にはねスタントやったりする人とかもいて、めちゃくちゃかっこいいじゃんってなって、で GSX-R が気になるな気になるなと思って、でも気になったら多分ダメなタイプなんで、GSX-R600 をまた新車で買うんですよね。でそこからまあ鳴らしとかやって、で、まあ、こんな感じにしたいなっていうのもあって、でちょうどその前にコブーさんとかと知り合って、でコブーの人らもスーパースポーツ乗ったりとかしてて、でそれがすげえかっこよくて、やっぱオールペンでしょみたいな感じになって、でもう大事にしてたギターを売ってオールペンをするんですね。でそれがこの、写真ね今入れてる、白ベースに緑のラメになるのかなのフレームスの GSX-R600 に変身するんですね。でこれがね買って 2,000km ぐらいでペイントをお願いして、でまあいろんなねこうその時もこういうスーパースポーツ系の雑誌とかも日本であったんですけど、まあ、そういうのをいろいろ参考にしてて、でも僕はねそのアメリカンももちろん乗ってたんで、ハーレーも乗ってたので、これフレームス入れたらやっぱかっこいいんじゃないかなと思って、でコブさんにお願いしてペイントをしてもらって、でもめちゃくちゃかっこいいじゃんと思って、で一応あのフレームズの中にも細かいねあのモノグラムみたいな柄が実は入ってて、でウキウキで撮りに行って、でその日ね仲間と一緒に撮りに行って、で一回家帰って、でみんな鍋しようぜみたいな感じで食材買いに行く時に乗ってったら、あの家出た瞬間に一旦停止無視の車に突っ込まれて、でくしゃくしゃになって、でまあねこれ今ちょっとあんま一部分しかないんですけど、まあ、テールバキバキ で僕も全然まあ基本そんなね打撲ぐらいで怪我はなかったんですけど、割と突っ込まれて僕ボンネットの上にガーンみたいな感じに乗って、でもう4時間とかなんですよね取りに行って、でもこれ多分コブさん的にも伝説になってるんですけど、
あの納車後4時間で大破するっていう。でまあね、もちろんまあ僕悪くなかったんで、あの保険とかでね、一通りお金は降りたんで、まあじゃあ次何買おうかなって思った時に、まあ、600すごい気に入ってたし、そのね扱える、まあ、600でも扱いきれないんですけど、もうなんか同じバイク買うのもなーっていうのもあって、でこちらですね、 GSX-R の1000を今度買うんですね。でまあこれが一応ノーマルの状態で、これもね思い出があって、神奈川だったかな、どっかのバイク屋さんで出てて、でこの年式が良くて、で確か2月1月か2月に買って、もう自分で取りに行きますんでつって電車で行って、で取りに行ったんですけど、もう大雪 で帰りを雪の中これ高速で帰ってきたっていう思い出があって、でまあこれもねそのまんま、まあ、保険のお金であの全部できたので車両買って、まあこれは中古だったんであれなんですけど、でまた小ブーさんにお願いして、まあもう一回フレームスのスーパースポーツ作りてえと思って、でまあでも同じ色にするのはと思って、今回はこちらの色に変えました。まあ、黒ベースにライムグリーンのフレームスを、入れてもらって、結構、ね、さっき あの白ベースに比べるとすごい 悪そうな感じが一気にして、あこっちの方がまあこれはねこっちでいいなっていうのもあって、で、しばらくあのこの線を乗って、であの遊んでて、で周りのみんなもねあのペイントとかしたりとかしてて遊んでたんですけども、でまああのある時から、まあ、やっぱ線あるんで、まあ、扱えないんですよね、そんな二十歳そこそこのガキンチョが。でまあ持て余すし、でやっぱり遠く行くのはちょっと辛いし、どうしようかなっていうのもあって、まあやっぱりそのハーレーの鼓動感というかトルク感というか、そういうのがやっぱまた欲しくなったんですよその時に。でもあのやっぱショベルみたいに壊れるのは嫌だし、あのもうちょっとこうアグレッシブなライディングがしたいと。まあもちろんねその周りでスタントやってた子とかもいましたし、僕もあのその間に D トラッカー買ってちょっとウィリー練習したりとかしてたんで、あのなんかねちょっとこうスポーティーな走りができる、なんかいいバイクないかなと思った時にふと出てきたのがビューエルだったんですよね。でそれがこちらなんですけど、ちょっと夜の写真であんまり見づらいんですけども、 XB12SS っていうね、2つ目 あの香りないタイプの、モデルで、フレームがガソリンタンクでスイングアームがオイルタンクなんかになってるやつで、もう正直ねこれはめちゃくちゃ面白かったんですよ僕の中で。いまだにまた乗りたいなって思うバイクで、ホイールベースも短いしで軽いし、本当言うことないバイクだったんですけれども、でこれ買って、でもう本当ねアクセル開ければフロント浮くしストッピーもできるし、すげえいいバイクだし乗りやすいし、ただ難点なのがパーツがマジでないんですよね。やっぱ僕もこうカスタムするのが結構好きで、まあ、自分のテイストにバイクをしていくっていう、まあ、自分の一つのなんか表現方法でもあったりするなと僕は思うので、あのパーツがないし高いし、だフェンダーレスキットにするつけるのでもなんか3万とか4万とかするんですよね。とはやっぱりそのもちろんスポーツのエンジンなので、あのビッグツインとのねやっぱそのトルク感はやっぱ違うんですよね。もちろん吹き上がる感じはスポーツのね、まあ、ビューエルもそうなんですけどすげえ面白いんですけど、やっぱその一発一発のケツを押される感じはやっぱビッグツインにはかなわないなと思って、またこういろいろバイクを生み出すんですよね、なんかいいのないかなって。でその時にふと前昔の職場の、ね、先輩がダイナ乗ってたなっていう、でやっぱ結構スポーティーな走りしてたなっていうのを思い出して、でダイナを、探し始めて、でちょうど出てきたのが、今乗ってるダイナで、買った時は一応こんな感じなんですけど、実はねこれヤフーオークションかなんかで買って、でたまたま愛知県の人だったんですよね出品してるのが。だったので、もう連絡して見に行きますって言って、で見に行かしてもらって、なんかあんまり問題もなさそうだったのでそのまま即決して、でそれを買うことにしたんですよね。でその時は本当まあサンダーヘッダーついてるし、でキャブもね FCR 最初からついてたし、なんかこうスタイル的にはその当時 PM のブレーキ前後でめっちゃいいじゃんみたいな感じで、で排気量とかはねストック
って聞いてたんですけど、まあね、結局この間後々95入ったっていうのが分かったので、あのすげえお買い得だ。僕84万であの車両買ってるんですよね。ただまあ救急がね、この間の前回の動画でお話ししたように、まあその足回りがエボのまんまっていうことはその時はねやっぱ知らなかったので、まあ結果的に、ね、この間アップデートすることにはなってしまったんですけれども、まあ結果的に僕はすごいいい買い物ができたんじゃないかなと思って、そっから大きいトラブルも全然なかったですし、そっ買ったのが確か2010年とかだったはずなんで、そっからねこの間開けるまでエンジンのトラブルはなかったので、本当にねラッキーだったんだろうなっていうふうに、思ってます。で買った時の状態がまあこんな感じなんですよね。フロントがまず9本キャストなんですよね。追加部だとね多分13本になってるはずなんですけど、だからエボとかショベルとかの9本キャストがついてて、でリアがなぜかディッシュだったんですよね。多分まあその時当時の流行りだったんでしょうね。で、あのこうキノコ型のエアクリーナーがついて、で3段さんかどっかのね、シートがついてて、でメーターとかも確かなんかちっちゃいやつがついてたんで、まあ、その辺は後々にね純正に戻すような感じで、結構クロームが多かったんで、まあ、どんどんこう黒に戻していった感じですかね。で買った状態から、ちょこっといじったのが、こちらの写真ですね。奇跡的になんかガソリンスタンドで撮った写真があったので、あれなんですけど、まあ、ビキニカウルをつけたんですよね。なんか多分そのビューエルとかから、まあ、スーパースポーツカーの流れで、なんかカウルをちょうどその頃ビキニカウルとかをつけるのがなんかいいみたいな感じなのがあって、で、ビキニカウルをつけて、でフリアのサスはなんだかホワイトパワーかなんかの WP かなんかのやつが出てたんで、それにしたりとか、でハンドルはこの当時はまだ、低いライザーにこうちょっとこういうハンドルで、そんなハイライザーはあえて入れなかったんですよね、この時は。でサンダーヘッドとか黒くしたりとか、まあ、細かいところを黒くしたりとかして、遊んでましたね。でその後に何だろう、何を見たのか分かんないですけど、多分当時その時まだインスタとかなかったんで、雑誌とか、まあ、その先輩がつけてたとかっていう風だと思うんですけど、あのね今でこそ定番のハーレーのクォーターフェアリングを中古でなんか探してきて、で自分で色塗って、でつけてたのがちょうどね、オーナードライブこのショップをオープンするぐらいの時がまだ純正ペイントで、やってたのがこんな感じかな。でだから店始めたのが2012年とかなんで、それぐらいの時に、まあその時も多分クラブスタイルっていう言葉はもうなかったんじゃないかなと思うんですけど、で遡ると多分アンノーンインダストリーズとかがウィリーしだしたのがこの時期ぐらいなはずです。確か 7,8 年ぐらい前に YouTube にハーレーウィリーズのシリーズを上げてたの でちょうど僕もそれぐらいの時に多分アンノン知って、 YouTube でハーレーでウィリーしてるやべえやつらがいると思って、であできるんだと思って、今までそんなね考えもなかったんですけど、で、それを見て衝撃を受けて、でまあそれまでにね、さっきは言ったみたいにディートラでやったりとかビューエルでやったりとかちょっとしてたので、まあ、ウィリーに対するあれはできてたので、ちょっとやってみようと思って、まあ最初はねやっぱ上がんないんですけど、何回かねやってるうちに意外とこうこれぐらいずつ上がっていくんですよね。そうするとあできるじゃんと思って、でそっから、まあそういう方向に、カスタムが進んでいく感じですね。でまあその後に、こちらの画像にあるみたいに外装をね一式、フレームス入れてもらって、ちょっとパリッと、今まではねなんか無理やり艶消しにしたりとかしてて、あんまりかっこよくなかった。でもなんかカウルだけ艶消しの黒で、タンクはなんか純正の艶ありを無理やり艶消しにしてみたいな感じで結構くちゃくちゃだったので、まあ一回やり直そうと思って、で全部やり直し始めたのがまあこの辺で、でまだこれはハンドルがあの低い状態なんですけど、まあこの後 TY 入れたりとか、まあいろいろこうカスタムしてちょっとずついろいろやって、去年バラして今の形になるわけなんですけれども、まあ本当にその時はあんまり部品もなかったですし、今でこそ本当にステンレスのマフラーがいっぱい出てきたりとか、
ダイナーのね、カスタムパーツすごいいっぱいあるのであれなんですけど、その時はやっぱりなかなか情報源もなかったんで、本当にインスタがねやっぱ出てきてからすごい、普及したのかなとも思いますし、まあ、簡単にね手に入るようになったっていうのもすごい大きいかなと思いますけれども、まあこんな感じで意外と僕は、ハーレーが、まあ、2代目ビュー入れたら3代目っていう、まあこんなねバイクのあれなんですけれども、間にね、まああとね、あの知ってる方はグロムがあったりとか、そのぐらいかな、まあ、さっき言ったようにディートラと、あとプジョーの中のスクーターとぐらいかな、それぐらいだったと思います。まあ結構バイクで数で言えば結構いろいろ乗ってきたのかなとは思うんですけど、まあ結果今ね自分のダイナで、落ち着いてるので、まあそれが自分の中の答えなのかなと思いますし、これを売るつもりも別にないので、今のところはまあこれが、まあ、僕が理想とするバイクの形なのかなとは思ってます。でまたずっと昔からのその10代の時から憧れだったチョッパーもね、来年に向けて、制作してますし、まあそういうのをねいろいろ乗り比べて、面白いバイクを作れたらいいなとは思ってるので、その辺もね楽しみにしていてください。でまあね、本当にブラックパレード、特にイメージとしてそのハーレーっていうイメージがどうしてもついてる部分はあるんですけれども、本当に何乗ってようが僕は全然バイクはみんなウェルカムなので、いろんな人に来ていただければいいかなと思ってますので、まあ俺ハーレーじゃないからっていうところはまあ置いといて、そんなこと誰もね、気にしてないんじゃないかなと思いますので、ぜひぜひいろんな方にね来ていただければ僕も、いいなと思って始めたブランドなので、その辺はね気にせずにぜひ、来てみてください。じゃあ今回のブログはね、また今回もちょっと長くダラダラと喋った感じになってしまいましたが、僕は今まで乗ってきたねバイクの紹介をさせていただきました。まあ意外で あるかなと思います。国産、ね、スーパースポーツ乗ったのは、意外かなと思いますけど、まあね人生で1回乗れたら、いいかなと思って乗ろうと思ったら結果はね3台乗っちゃったっていうのもあったんで、ただやっぱビューエルはね未だにもう一回乗りたいんで、まあ、今すごい安いんでねどっかのタイミングで手に入れたらいいなと思いますけどもね、まあ、ただ部品もどんどんなくなってるんで、なかなか大変そうですが、まあねビューエルちょっと気になってる方は一回乗ってみるといいかと思います。じゃあ今回の、BP ブログは以上となります。ご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。